250人の従業員が働くこの会社はクラリネットやオーボエなどの楽器を製造しています。コンサートの数が激減したことで楽器の注文も減っています。販売部門の責任者です。以前はこちらの工房で一日中楽器を製造していたのですが、今は時短労働になっていて、午後になると職人が引き上げてしまいます。会社は複数の支援を受けていますが、来年度の予算にも支援続行が組み込まれました。部分的失業には250万ユーロ、国が保証人となる銀行貸付については1000万ユーロの予算が割り当てられ、今のところはこれを用いて経済危機のショックを軽減しています。確かに政府の援助なしに会社の活動や雇用レベルを維持するのは難しかったと思います。企業支援に比重を置いた予算ですが、世帯への援助措置も予定されています。